皆さんごきげんよう。空気圏企画院研究員の、そして麗澤大学客員教授の西岡勝臣です。今日は昨日韓国で、行われました、朝鮮人戦時労働者の裁判の問題に関する、彼らは徴用工という言葉を使っていますけれども、討論会が開かれました。国会議員会館で開かれたんですが、韓国の外務省と、それから韓国の韓日議員連盟が主催すると言ってたんですが、左派の野党側が俺たちはそんなこと聞いてないと言ったので、議員連盟の会長であるチョンさんという与党の院内代表個人の主催になったんですが、そこで韓国政府の外務省の局長が、もう原告たちが年を取っていると、時間がないと、今2018年の10月の判決からもう4年が経ってしまったと、その原告が持っている日本企業に対する、賠償請求権を第三者、韓国の中にですね、動員被害者支援財団というのがあるんですが、それが代わりに原告にお金を払うと。でその支援財団に、1965年の日韓協定で日本から請求権資金が行ったんですが、それで作られた、当時のポハン製鉄、今のポスコなどがお金を出すという仕組みを説明しました。日本側の出資やあるいは謝罪については、いや日本側はそれを今することは難しいということも言っています。日本企業は日本全体を代表して謝罪できないと言ってます。日本企業からお金を取ることは現実的に難しいということも局長は説明しました。そういう点では、岸田政権が原則を守った結果、韓国の中だけで国際法違反の判決によって日本企業の財産が侵されている状況を解決しようと努力したという点で評価できるというふうに思っています。ただ法的に言うとですね、第三者の財団が原告が持っている賠償を受け取る権利を肩代わりして払う場合にですね、債務者被告になりますけれども、日本企業と第三者の財団が契約を結ぶ必要があるというのが韓国の民法上の手続きです。その契約を結ぶとするとですね、債務があるということを認めることになってしまう。日本の最高裁判所が韓国の大法院最高裁判所より先に同じ件で判決を出してまして、もうすでに1965年の基本条約と請求権協定で、少なくとも個人の請求権は裁判によって、解決することはできないという判決が出ているんです。それに対して韓国の最高裁判所は、日本の判決は韓国の公序良俗に反するという理由を立てて否定しました。ですから日本の法秩序と韓国の法秩序が正面から衝突しているんです。この状態で備忘策として韓国で財団を作って建て替えるということをやってますが、いつもこの法秩序の衝突という状況はいつでも爆発する時限爆弾なんですね。ユン政権の間はこの枠組みで抑えきれるかもしれませんが、ユン政権が終わった後また蒸し返される可能性は十分ある、あるいは私は必ず蒸し返されると思っています。その場合に日本企業が契約をしてしまうと、債務があることを認めたということになりかねないと。その契約の文書などさまざまなことがこれから議論されるんでしょうし、契約した直後に日本企業に対して、建て替えたわけですから、建て替えた今度は財団が日本企業に対して請求権を持つんですが、それを放棄するということを一緒にやるというような議論がされているようですが、でもそれもつまり債務がある、日本企業が賠償責任があるという前提の法的な枠組みの手続きですから、そこに乗ってしまって大丈夫なんだろうかという気はしています。まだこれが最終決定ではないので、韓国側も世論を執念して
当事者の意見を聞いて決めると言っていますけれども、こちら側も日本の法秩序を絶対に守るという形で、日韓関係を良くする知恵を絞ってほしいというふうに思っています。以上です。